おはようございます。ケニさんです。今日はですね、リクエストいただいたサントノーレを作っていきます。せっかくパリに住んでるんで、その発祥の地のサントノーレ通りを少し散歩してみましょう。このワインショップニコラなんですが、こちらチェーン店なんですね。なんで移したかと言いますと、大抵の日本人、ここで生活が始まった日本人が初めて行くカーブだと思います。どうでしょう皆さん。あと正面にジャンヌ・ダルク像が見えてますね。ちょっと見にくいんですけども、このままねダルクさんの方に行って左に行きますとルーブル美術館に行くことができます。そしてこのサントノーレ通りにある大きい建物がサンロック教会と言います。これねあまりよく知りません。ごめんなさい。あとこれ僕の知り合いに似てるんですよ。おもむろにヴィトン。ヴィトンといえばシャンゼリゼ通りが有名ですよね。行ったことありますかねえ。こんな感じですかね。それでは行きましょう。ではまず最初に生クリーム、バニラの生クリームですね。こちらを作っていきます。生クリームに砂糖とバニラを加えて一度沸騰させてバニラの香りを抽出していきます。沸騰させた生クリームを別容器に移してふやかしておいたゼラチンを加えてよく溶かします。これ私いつも通り粉ゼラチン使ってますが、板ゼラチンで大丈夫です。分量も同じで大丈夫です。このよくゼラチンを溶かした生クリームに残りの分量の生クリームを加えて冷蔵庫で一晩よく寝かせます。一晩必ず寝かせてください。今回はですね、シュークリームの大きさを揃えるためにこういった型に流していこうと思います。シュー生地の作り方は以前に何度かやってますので、今回はそちらを省略させていただきます。あとですね、型がない場合、こういった口金の裏と小麦粉を使って印を打っていきます。この動画の後にもですね、シュー生地の詳しい作り方を動画にしますので、よかったらそちらも見ていただければと思います。よろしくお願いします。この印を目安に生地を絞っていきます。あとですね、このシュー生地を均一に絞るコツなんですが、実はこの絞り袋のね、高さを固定してあげるとなかなかうまいこといきますよ。で、今ですね、冷凍庫で1時間ほどですかね、固めておいたシュー生地を型から抜いて鉄板に並べています。ここにですね、仕込んでおいたクランブルを乗せて焼いていきます。で、固めておいたクランブルをこういったもので抜いてシュー生地の上に乗せていきます。今ですね、パリジャンと呼ばれる道具を使って型を抜いていますが、大きさが合うものであれば何でもいいです。そしてその大きさの目安なんですが、絞ったシューの底ぐらいと同じ大きさになればいいかと思います。ただね、大きすぎますとシューが丸く浮かないのでご注意してください。クランブルの作り方ちゃんと動画にしますよ。シューきれいに上がってますね。
今日はですね、この直径20センチの外周がね、直径20センチのボールを使って、この大きさに合わせてカットしていきます。でパイ生地を切るときはカッターナイフなど、ね、こういった鋭利な刃物を使ってカットするといいでしょう。パイ生地の作り方、省略させていただきました。以前に何度か動画に上げてますので、よかったらそちらを確認してください。もちろんですね、この後今回使ったレシピをきれいにまとめて動画にしますので、少々お待ちいただければと思います。で、この余った生地は捨てないでまとめておいてください。まとめて団子にしないように重ねて保管してください。もちろん冷凍して保管できますので、余った生地ももう一度伸ばし直して再利用します。で、パイ生地の方にはフォークを使ってピケを打ちます。今回のパイ生地は 2mm で伸ばしてます。このパイ生地の端からだいたい1センチぐらいですかね、開けてシュー生地を絞っていきます。この絞り方のコツなんですが、生地を垂らしてですね、それを引っ張りながら円を描く、そういったイメージで作業を行えばきれいに絞れると思います。中身の方は少しシュー生地を潰して絞ります。で、次は絞り出した生地を少し押し付けて伸ばしていく、そんなイメージですね。で、シュー生地に塗り玉を打っていきます。こうやって塗り玉を打つことによってシュー生地がきれいに安定して浮くことができます。クレームシブストを作っていきます。まず最初にこちら牛乳にバニラをアンフィズさせていきます。これを沸騰させて香りを移します。沸騰させた牛乳はラップをかけて10分間しっかり蒸らしてあげてください。卵黄、砂糖ですね。小麦粉とコーンスターチを合わせたものを混ぜ込んでいきます。このレシピではコーンスターチと、小麦粉をですね、薄力粉を使ってカスタードを炊き上げてますけども、もしね手に入るならプードルアクレームを使って炊き上げていただければと思います。そちらの方がねよりリッチな味わいになりますので安定もしますし、フランスにお住まいの方でしたらスーパーで手に入ります。あと日本でしたらそうですね、インターネットで見つかると思いますよ。この人続けてクレームパティシエールを炊いてますけども、私でしたらね、牛乳でバニラの出汁を取ってる間にフラングイタリアンのを先に立てておきます。クレームシブーストはカスタードが熱いうちにフラングイタリアンと合わせた方がきれいに仕上がります。今ですね、こうやって鍋を回しながら炊き上げてるんですけども、実はこれ手持ち無沙汰で回してるわけじゃないんですよね。こうやって回すことによって鍋底が均一に熱が伝わってカスタードが焦げないように工夫しているわけです。炊き上げたカスタードクリームを別の容器に移して熱いうちにふやかしておいたゼラチンを加えます。いつもよりこのね、私粉ゼラチン使ってますけども、板ゼラチンで大丈夫です。ゼラチンの分量も同じで結構です。一緒に炊き上げたバニラのさやはここで取り出します。そしてですね、この蒸らしている間にフラングイタリアンのを仕込んでいきます。砂糖、こちら水ですね。この蒸らしているうちにというのは牛乳とバニラのことです。
シロップを121度まで温度を上げていきます。こうして炊き上げたシロップを卵白に合わせてブランクイタリアーノにしていきます。この時の注意点なんですが、ボウルのヘリを狙ってシロップをゆっくりと落としていきます。この時にですね、ホイッパーに当ててしまいますと大惨事になっちゃいます。パティシエの皆さん、経験したことあるんじゃないでしょうか。これね、ブランクイタリアーノ、機械を使って立ててるんですが、一回ね、手で挑戦して大惨事になったんですよ。これできるんですかね。そういった経験がお持ちのつわものがいらっしゃいましたら、一度連絡していただきたいですね。ご教授願いたい。炊き上げたカスタードクリームと立てておいたブランクイタリアンヌを軽くほぐして2つを合わせていきますね。ブランクイタリアンヌのだいたい3分の1ぐらいですね。こちらをカスタードクリームの方に入れて生地を軽くします。この時ですね、しっかり混ぜていただいて大丈夫です。中から外に向かってしっかりと合わせていきましょう。合わせた生地をメレンゲの方に戻して、今度は優しく生地を合わせていきます。中心から外に向かって優しくゆっくりとしっかり合わせていきましょう。空気を含むようなイメージを持ちながら、仕込み終わったシブストを型に流していくんですが、この型、直径12センチのものを使っています。高さはですね3センチまで、流していきたいと思います。この3センチにした理由なんですが、パイ生地からシューのてっぺんまでがだいたい3センチになりますので、今回はそちらで調節しました。レシピによってはもう少し低い方がいいんじゃないかというお声もいただきます。そのあたりはお好みで調節していただきたいと思います。これを冷凍にかけます。炊き上がったシブストクリームを焼き上げたシュークリームに詰めていきます。こうしてですね、シュー生地の底にお箸などを使って穴を開ければ作業がしやすくなります。このシュー生地に今シブストクリームを詰めているんですが、ここでね、いろんな味のバリエーションが生むことができます。バリエーションを生むことができます。2回言いました。なんででしょう。それは噛んだからです。この時にですね、このシュー生地に詰めるクリームをバニラのカスタードに変えたり、プラリネアーモンドやノワゼット、ピスタチオなんかにしても面白いですね。これから暑くなりますので、パッションなんかもいいと思います。余ったクリームは型に流してプティガトーに使います。ではケーキの仕上げの準備に入っていきます。まずですね、マスカルポーネと作っておいたシャンティバニーユ、こちらをですね一緒に泡立てていきます。生クリームとマスカルポーネ、これ一緒に立てていって大丈夫なんですけども、もしねお持ちのマスカルポーネ、こちらはとても硬ければ生クリームを少しずつ足してダマにならないように注意してください。私フランスで仕事をしていてびっくりしたこといくつかあるんですが、このテクニックもそのうちの一つですね。生クリームを沸かすんですよ。びっくりですよね。これ意外といろんなレストランでやってますので、多分フランスでは知れたテクニックなんでしょうね。次にカラメルを炊いていきます。カラメルはですね、定説通り少しずつ砂糖を足してカラメルを仕上げていきます。この時の注意点なんですが、あまり色を濃くしないように注意してください。この後何度もカラメルを温め直しますので、どんどん濃くなっていきます。炊き上がったカラメルは水につけてカラメルの火の入りを止めます。今ですね、シュー生地にカラメルをかけてるんですけども、この時にですね、カラメルの温度が下がってしまって
硬くなってきたら迷わず温め直してください。それとですね、やけどには十分注意してください。気を抜くとカラメルにやられちゃいますよ。あいつはいつでもあなたを狙ってます。冷やして固めておいたシブストクリームを刃の薄いナイフなどを使って型から外していきます。土台にシャンティーバニーを乗せて広げていきます。このクリームは接着用ですので、そんなに濃くなくても大丈夫です。広げ終わったら準備しておいたシブストを重ねていきます。シブストを重ねたらヘリの部分をシャンティーバニーユで埋めていきましょう。あとは準備しておいたシュークリームをカラメルを使って接着していきます。最後にシャンティーバニーユで仕上げしたら完成です。お疲れ様でした。